では、私岡田結実の小さめバッグぐらいの小さいのかみたいな感じのバッグの中身を紹介していきます。まずこちらのバッグはスナイデルさんなんですけど、リュック型、私もう本当に片方にかけたりとか片方にこう斜めかけとかが嫌で、もうリュックみたいに小学生みたいに背負って楽したいっていうところがあって、だからこれを本当に使ってる、もうめっちゃハゲてて恥ずかしいんですけど、使いやすいバッグを紹介していきます。中身は鬼少ないです。鬼少ないんだけど量が多い。まずこちらメイクポーチ、じゃじゃーん、デカーですよね。これもう本当に何があるか分かんないから、一からメイクができるように全て揃えていってますね。これは、ローラルマルシェ、こちらはローラメルシエさんの何円以上買ったらついてくるっていうポーチだったんですけど、めっちゃ使いやすかった。私ほんとメイク大好きで、最近ハマってるアイシャドウ、スックシグニチャーカラーアイズ02番、オレンジブラウン系の、この色の単色使いも可愛いんですけど、普段の大人っぽいコーデの時も使えるし、ちょっと明るくいきたいコーデの時とかにも使えるからいいなと思ってて、で、もう一個紹介したい。これが最近おすすめなんですよ。エテセアイエディションジェルライナー02番。もうほんとこれおすすめです。今日もちょっとメイク使ってて、わかりにくいかもしれないんですけど、ピンクのカラーなんですけど、本当に、超描きやすいのと、ジェルライナーってことで、目に優しい、痛くなく描けて、色の発色も可愛くて、本当に、メイクさんに教えてもらったんですけど、マジで安いしおすすめです。超おすすめって感じで、メイクポーチは以上です。マーク・ジェイコブスさんのスヌーピーの財布です。私スヌーピー大好き大好き人間で、家にもスヌーピーグッズ、もうスヌーピーの大きい人形が置いてあったりするぐらいスヌーピー好きで、財布がスヌーピーとコラボしてたので買ってみました。中身は領収書でいっぱいです。本当にスヌーピーは癒されるので、ぜひ皆さんに、もうなんか大人っぽいマーク・ジェイコブスの財布のはずなのに、スヌーピーの可愛らしさが詰まってるところがお気に入りです。ポーチですね。私もう物が散乱するの大嫌いで、カバンの中で、だからポーチの中にまとめて全部入れてるんですけど、これはもらったジル・スチュアートのポーチかな。これで中身に、ティッシュと、なんか母と金沢に行った旅行の時に買った鏡付き爪楊枝セットみたいなのがあって、めっちゃレトロで可愛いんですけど、あのエチケットとして鏡もついてるし爪楊枝もあって、あとはなんかアロマの香りがめっちゃいい香りのおしぼりで、やっぱ今この時期手とか汚れたりすると気になるので、除菌効果もあるので、出先でちょっと気になるなっていう時にこれ使って、アロマの入会でリラックス効果も含めつつ手をきれいにしてますね。人と関わる仕事だから、結構持ち運びの口内洗浄液みたいなのとかも結構持ち歩いてますから、収録前とかにエチケット万全に行こうかなと思って、ネイルオイルとか、手先結構乾燥しやすいんで、ネイル、ウカのネイルオイルとかは持ち運んでるかな。あとはイヤホン、もう音楽大好き人間なので、音楽がないと生きていけないので、イヤホンは絶対に、忘れたらわざわざ家に取りに帰るぐらいまで大事にしてるものですかね。ソニーの、なんか今最新のやつ出ちゃってるんですけど、それの1個前のやつかな。これめっちゃノイズキャンセルとかもあって、外の音も聞けるし、あのノイズ、電車とか人の喋り声とかもキャンセルしてくれる機能もあって、3機能ぐらい変えられるのかな、音をすごく聞きやすいし、おすすめです。あとはまあ携帯とかですかね。今日はちょっと荷物大きめなんで、いろいろポーチいっぱい入れてるんですけど、私はカバン綺麗な人って、なんだろう、心も落ち着いてるっていうイメージがあるので、カバンの中は散乱しないように気をつけます。こんな感じです。バイバーイ。